皆様こんにちは。こんにちは。どうしました？我が家の庭にスカンクがスカンクが本当住み着いちゃってて、一回業者さんに来てもらったんだけど、なんかまた場所変えて住んでるっぽいんだよね。一応今日の朝住んでるらしいところを発見しました。ちょっと見に行こうか。怖い。ちなみに多分穴の中にいます。今います。怖い。まず何が起こったかっていうとだね、この人工芝がボコボコになったのよ。今もこれ直してあるんだけど、ボコッと浮き上がって、ここ乗るとグザーってこう落ちちゃうぐらい、なんかここに巣作ろうとしてたの、ペラペラになっちゃってたんで、なんだろうと思って見てたら、ここに大きな穴ができてて、なんとここの中にスカンクちゃんが住み着いちゃったのよ。いや、こっからどのぐらいまで掘っちゃってたの。パパはちなみに2回ほどここに入るのを見たの。このぐらいのスカンク。でっか。このぐらい。で、業者さんに来てもらって、ここスカンク穴が開けれないように網を張ってもらったのね。そしてここに出口を作ってもらって、ここから一度出たらもう入れないようにしてもらったのよ。ワンウェイってやつ。そう。そしてわかる、やっぱり。いや、そこだってなんか土がある。なんかもう何か掘られたような気が。一応ママ気にしてたの。ここに住んでるスカンクちゃんが出たかなって。で、毎日毎日朝見てたら、今日あそこになんか突然土がね。ちょっとパパ取って。穴ある。私も。私も。これなんか掘ってるじゃん、誰かが絶対。あ、でも開いてなくない？で、パパ何かなと思って見たの。おかしいぞ。これ、これ裏でしょ。そしたら、あー、穴が完全にあるわけ、これ。絶対入ってるでしょ、ここに。で、スカンクはこういうデッキの下に住みます。待って、また開けて。いた？ディアサーフェイス。ディアサーフェイス。顔が出た？ちょっと待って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 、怖い。なんかいる。いる？シートブラックアイス。え？そうか。やだ、私もなんか。ちょっと。シートブラックアイス。マジで？Take a circle. And it doesn't look like it's coming home.スタッカンクちゃんはこういうデッキの下に住むのがすごい好きらしくって、ここはなんか狭いから多分掘れないって言ってたんだけど、まあ、掘れちゃったんだよね。ちなみにスカンクとか野生の動物は捕まえても処分しちゃダメで決まってんだよね。スカンクだと 1km のところに放つっていうルールが決まる。そうで、もしこれがアライグマだったら 2km とか、いろいろ動物の種類によってどれくらい話せるかが決まってるんだけど、スカンクは1キロまでしか話しちゃダメ。そうだから、戻ってくる可能性はあるって言われたから、戻ってきた時にまたここ入れないように塞いでみたいな。ちょっとパパちょっとさ、おびき出してよ。何食べるの？何食べるの？スカンク。何頼むんだろうね。何頼む？いや、何食べる？いや、なんか俺がビデオで見たらバターチョコレートみたいなのの空き瓶。うん、それだったら私もいろいろやってたけど。私分かるかも。スカンクはあんまり攻撃的ではないんだって。巣とかいろいろやっても怯えて出てこないけど、要はスプレーをするから臭いらしい。そう、アライグマはめっちゃ攻撃してくるらしい。怖いパパ、ちょっと掘ってみてよ。いやちょっとそこでジャンプしてみて。たまげじんだよ。I saw two eyes. It clapped. It clapped. What?受け取りができる瞬間をビデオで撮りたい。ナイトカメラ。ナイトカメラ持ってない。スカンク夜行性だから夜なんだよね。今ライトがつかないんだよ。そう、なんか壊れちゃってるんだよね。それもこいつのスカンクのせいじゃない？壊れてるんじゃないか。そうそう、電気ずっとつないでるんだけど、つかなくなっちゃって、どっかの線を感じられたんじゃないかって言われて。結構動画見ると、自分たちで捕まえて、うん、それをトラックに乗せて、遠くにちょっと行って、うん、そこで開けてやるとかやってんだけど、やっぱりその運んでる間とかに、うん、めっちゃフェス。
な。あとブリブリブリする時もあーっつってもうなんかくせーついながらやってんのよ。パパやりぶりじゃん。もう家に帰ってきたらもうみんなも臭く。あとね、結構他の動物が捕まっちゃうっぽいね。ネズミとかアライグマ、リス。アライグマって、アライグマってのはラクーンのこと。あー、クマのことかと思ってた。ラクーンのこと。結局捕まるとだよ、ちゃんとリリースしに行かないといけないんですよ。大変なの。ちなみにこれを仕掛けをしたのが1週間前なの。でも移動したのが今日なんだよね。1週間出てこなかった。可能性高いよね。ちょっとパパもう一回ちょっと見てきて。いやいや、だから出てこないんだって。出てこいよ。やばい、見て、ひよってるやつ。ママひよってるよ。出てこないんだよ。人様にね、手入れ。あ、スカンクね、狂犬病持ってること多いからやめといた方がいい。とりあえず明日業者に連絡してすぐ来てもらった方がいい。冬眠始まると困るから。いや、もう今日のうちに連絡します。明日必ず連絡ちょっとまた更新してきますからね、我が家のスカンク事情をね。 3 days later。 今業者さんに来てもらいましたよ。まあ、いろいろ話し合ってネットにするかどうするか話し合って、結局やっぱり捕まえようっていうことになって、今ケージを取りに行ってもらってます。パパはもうキャッチしてリリースするだけでいいんじゃないって言ってるんだけど、ママはそれに針金をつけてほしいって言ってて。針金高いんすよ、これがさ。でもさ、絶対ね、このスカンクがいなくなっても違うスカンクが来ると思うんだよね、ママ。まあその可能性は高い。そう、だからやっぱもうつけちゃった方がいいと思う。つけて、もう絶対に来れないようにする。そう、ちょっといるからチェックして。もしもしって。出てこないよ、こいつ。もしもし。これ入れてみる。いやいやいや、もう完全にこれで終わりにすると。だって今プール入るのも嫌になっちゃってるじゃん。もしここでプール暴れてさ、スプレーされたら嫌だって。おじちゃんが来るのを待つよ。わかりました。ケージ持ってくるの、おじちゃんが。Later。 今日お昼に業者さんに来てもらって仕掛けをつけてもらったんですけど、もうちょっと暗いな。仕掛け見に行こう。もう入ってたりする？もしかしたらもう入ってる可能性はあるから、ちょっと気をつけて。まだ。本当に罠にかかってくれるかな。この奥に餌があって、スカンクちゃんが奥まで入るとこの蓋がガシャンとします。あら、マジか。そう、しかも多分入ったら出たがってスプレーしまくるから臭くなるって。スプレーを食らわないように多分業者さんはこの黒いゴミ袋をつけてます。ここにいるかな、本当に。ブリブリ。いるんだと思う。1週間ぐらいかかるかもしれないっていう。ハンティングスカンク。そうだよ、スカンクブログだよ、スカンクブログ。ちょっとみんなスカンクの真似して。それスカンクなのか。Next morning。 おはようございます。あ、でも学校の準備してんだけど、もう気づきました、檻が閉じてる。ピーちゃんはまだ学校まで時間があるから後で一緒に行くんだけど、カホが一応見てみたいって言うから行ってみましょう。閉まってるでしょ。臭い、もしかしてすでに。近づけない、怖い。え、何、足跡。本当だ。え、これスカンクじゃない。本当だ。何の足跡これ。なんか違うものが捕まった。足跡はめっちゃビビってる。見えない。アライグマ、ウサギ、ネズミ、いない。いなくない。逃げられた。何もいない。何もいない。でも閉まってる。いない。とりあえずじゃあ電話して、蓋閉まったけど何もいないって言わないといけない。オーケー。でも足跡がなんかあるって。ああ、逃げられた。やっぱ賢いんだな。 One hour later。 せいさん、おはようございます。同棲してちょっと頭が痛いんだよね、せい。スカンクが出没しました。でもどうやら逃げられたようです。え、蓋閉まってんだけど、いないの。いなかった。逃げられた。どうやって逃げた。どうやって逃げるんだろうね。まさかスプリンクラーとかで反応しちゃったのかな。
でも足跡あるからな。そう足跡見に行く。 There's little footprints。 そう、フットプリントがあるって。そうそうそう、あるんだよ。さあ、足跡はどこにあるでしょうか。ちょっとこれスカンクの足跡と見比べてよ。なんか似てる気もするけど違う気もするんだよな。明らかにこっちに行ってるよ。こっちに行ってんだよね。それあそこにも足跡が。スプリンクラーが反応して閉じることなんてある？いやでも閉じないね。水じゃ閉じないよ。だそしたら雨で閉じちゃうってことでしょ。そうだよ。やっぱ餌がなんか食われてる気がする。じゃあ上手にしまらず出てこれたってことだね。そんな頭いいの。すばしっこいやつよな。パウパシングだから危ない危ない危ない。The next morning. 2日目の朝です。また閉まってます。本当や、閉まってるでしょ。完全に閉まってる。見に行こう。また逃げられてないか。匂う、へこいてる。やっぱ毎晩出てきてるんだね。私あっちから見よう。あーなんかいる。あーなんかいる。あーなんかいる。中に見えないから。なんかスカンクじゃない。スカンクじゃない、うん、これスカンクじゃないと思う。何がいる。スカンクじゃない。ジョバイ。何それ。ジョジョバイ。ジョジョバイ。ああなんかいる。ああなんかいる。から楽じゃない。なんだろう。バイスペース。エスペースだね。これは何？めっちゃこう怒ってる。違うそうだ。でもスカンクじゃない。皆さん。But that is pissed。じゃあパパ、かわいそう。分かってる分かってる。ママたちが見たスカンクじゃないよ。こうやって黒でしょ。そうだよ。スカンクの前で。黒いの戻してあげて。ちょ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 。かわいそうだから明るいところいるの。楽。Has white skin。一緒だよね。ハズワイスケン。薄いでしょ、ネズミにしては。ハズワイスケン。ちょっと何か調べて。出てなかった。おはよう。多分。全然近寄ってないくせによく言うわ。まあ、ちょっととりあえず業者さんと相談だな。業者さんに言って、逃がしてもらって、またやってもらう。めっちゃ怒ってた、あの人。そりゃそうだ。そうスペース。この辺り。それ何が？顔がこう。顔が。めっちゃ待ってた。 Several days later。 はい、スカンクちゃんどうなりました？前回なんか捕まってたよね。あれなんていう動物でした？オッパサム。オッパサムっていう日本語で言うとフクロネズミ。フクロネズミ。ネズミにしてはでかくね？で、あの子を業者さんに引き取りに来てもらっていなくなりましたと。で、また網を置いてもらったのなんだけど、それから数日経ちますが引っかかりませんね、何にも。え、そうなの？うん、一応見に行ってみるか。うん、いる？やっぱさ、オプサムがでかかったじゃん。なんかスカンクもさ、怖がっていなくなっちゃったのかなって。パパすごい耐性してるね。あと数日置いてみて、それでいなかったらもうこのまま網張りをしようっていうことになってんだよね。何？こいつはここにはなかった。え、うんちじゃないのそれ。え、これうんちじゃない。やばいな。匂ったって。何よこれは。One week later。 おはようございます。なんかがいます。スカンクも捕まんないかなと思って、今日木曜日なんだけど、もう1週間ちょうど。そしたらなんかいるの。え、ガチ、ね、いる。あ、スカンクや。スカンクや。え、スカンク。え、私ラクーンかも。なんか尻尾があるくない。待って、ラクーンとスカンクの違いを。ヘをこくかどうかですよ。ヘをこくかどうか。ヘラクーン。ラクーンかもね。赤ちゃんも怖いんじゃん。可愛くないわ。
ラクーンはなんか業者さん曰くめっちゃ攻撃的で怖いらしい。あれやるしかねえってことか。ラクーンだと思う。話せるらしい。ライグマのことですか。そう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 。これラクーンだ。ラスカルでしょ。ラスカルってラクーン。あれ違う。何やりたい。戦わないよ。2キロ先に話すんだから。でももうスカンクは捕まんないね。多分もうこれ。もっと大きい動物がいっぱいいてね。いろんな奴らが来て、もうここダメだっつって、うん、もうとにかく動物がいっぱいいるっていうことだけは分かったから、やっぱこの家自体にやっぱ動物対策をしないとダメだね。聞いたことあるよ、ママ。アライグマが自分の家の屋根裏に入って、天井が抜けてアライグマが家に落ちてきたって、うん、よくね、入っちゃうんだよ。せよ、おはよう。目がかけてきた方がいいぞ。大丈夫、見たいでしょ、かけてきて。いるよ。いざ戦いの場へ。戦わないよ。怖っ。寝てる？さっきまで、あ、起きた。さっきまで暴れてたんだよ。手とか近づけたら噛まれるから気をつけて。パパ、ちょっと脅かさないで。なんでそんな切り腰なの？ちょっと脅かさないで、かわいそうだから。っていうかさ、でかくね？でかくね？嘘、怖くない？違う違う、ラクーンだよ、ラクーン。めちゃめちゃでかくない？でもやっぱ怖がってるから、こっちには顔見せない。このサイズ感見て。めっちゃでかい。丸々太ってるよ。食べてる。多分冬に向けて。あー、食べてる。冬眠するけど。スカンクは冬眠しないって言ってたけどね。うわ、くさ、獣の匂いがする。マッチョ、もう業者さん来てもらって、もうここは閉めてもらおう。はい。怖い、あれに襲われたら怖い。あれがさ、天井から落ちてきたらすっごい怖いよ。あれが天井にいたら分かるよね、絶対。人の足跡と同じぐらいの音がする。だってでも、このパイプを登れるんだって、ラクーンって。スカンクは入っちゃう。そう、冬とか特に入っちゃうって。カホ近くで見た。見た。でかくね。でかい。どれくらいでかかった？手で。スカンクはやっぱりもう逃げたのかな。そうだね。あんな楽園いたら住めないよね、スカンクちゃんもね。はい。